はい、皆さんこんにちは、隊長です。今回は隊長、はい、青森県で48年ぶりの地震が起こったらしいんですけど、はい、48年だったのあれって。はい、うん、そうですね、陸奥湾、うん、陸奥湾、あのなんか入り組んでるところを陸奥湾っていうんだよね。はい、はい、で、マグニチュード 4.6、うん、を観測した。震度は何倍だった？震度は4ですね。震度4、すごいな。もう震度3以上って世界中で言うと大パニックのもう地震の大きさやけど、まあ日本人だったらね、もう震度とか、まあ有感地震慣れすぎてて、1、2、3とか4とかって、あ、揺れたの結構。いや、そんなレベルやんか。これ極めてまずい状況やね。この震度4っていう数字は本当に危険な前兆の一つでもあるよ。それが何年ぶりって48年。これが48年ぶりで、うん、前回は1976年とかやったらしい。この地震が起こったところって、うん、体調がなんか前に危険な箇所っていう。それで言うと北海道から青森とか東北にかけて言うと、まあ、千島海溝型地震って言って、めちゃくちゃ深い巨大な溝があると、はい、これは東日本大震災を超える津波の大きさ、うん、犠牲者にもなると言われている場所であって、はい、千島海溝型の犠牲者数何人か覚えてる？東日本大震災で亡くなった方々2万人。約ね、これ19万人。だから10倍の被害が出るとも言われてる。最悪な海溝が近くにあって、はい、まあ、陸奥湾ってその青森の先っぽが千島海溝入ってるかというと、そうじゃないねんけど、近辺で震度4を起こす地震が起こってしまうと、千島海溝とか何かに影響あったら怖いなとは思うね。はい、で、北海道からね、上から順にこう行ったら千島海溝、その下にね、日本海溝って言ってね、またこれもね、東日本大震災の5倍以上の犠牲、まあ10万人クラス、10万人が犠牲になる災害が起こるとも言われていると。これも発生確率なかなか高い。はい、全部ね、まあ、70% 付近を行ってる地震なんで、まあこれは要注意の地震よね。はい。うん、で、同じ日の2時58分ってあるんですけど、うん、これ千葉県の、うん、東方沖で、うん、マグニチュード 5.1。 千葉県めちゃくちゃ多いよ。怖ない？なんかもう群発地震が数年前から確認されてて、はい、まあ、なんでこんだけ千葉県多いか分かる？いろんなプレートがもう重なり合ってんねん。南海トラフのプレートとか、あー、そっか、うん、と日本海溝とか、そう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 、この本当にいろんなプレートが重なり合ってて、うん、それだけじゃなくて関東ってかなり活断層も入り混じってると、うんうんうん、けどやで、にしてもこの千葉県東方沖とかって、まあ南海トラフとか巨大地震の首都直下型とか、いろんなプレートが重なってるから、巨大地震の一番ね、巣窟とも言われているんだよね、はい、千葉県東方沖って。いや、それが起こり、それもまた起こったってことやろ、地震が。そうですね。待て待て、千島海溝とか東北付近も危険でって言われて、千葉県の東方沖でもまたあると、はい、めちゃくちゃ怖いの今。それプラスなんですけど、うんうん、まだ今日18日の朝に、和歌山県の北部を震源とする地震が、うんうん、おお、待て待て、これ10月の23日とかに起こった場所？そうなんですよ。嘘やろ、ほんま？はい。で、これ震度は？震度は、最大が震度3。おお、震度3。これ怖いな。10月23日とかでもね、これ動画にアップしたけど、うん、何回？ 7 回ぐらい連続で地震起きたよね。そうですね。確か1日の合計では9回ぐらいやった気がしますね。うん、すごい。まあ、そのエリアっていうのはね、和歌山って聞くと南海トラフのね、被害でもめちゃくちゃ出るエリアいっぱいあるよねってお話しして、それは理解してる方多いんやけど、うん、和歌山のこの北部って、中央構造線断層帯って言って、もう本当に真ん中にね、西日本とか東日本ドーンって行くような、めちゃくちゃ危険な活断層があって、うん、これ震度7が絶対起こるだろうって言われてるエリアやね。うんうん、まあ、もう本当にどっちも危険やね、この和歌山県の北部の地震って。うんうんうん、ちなみにやけど、これ言おうか、悩んだけど、奄美大島でもマグニチュード6の地震が発生してて、はい、まあ、これね、奄美大島付近って言うと、皆さんどうですか？2025年7月に、辰木亮さんがフィリピン海付近で海底がドカンとボコンとなるような、でそこから大津波が襲ってきてみたいなエリア付近なんですよね。ちょっと近い。まあ、そこの場所ではないけど、近い。まあ、これも、巨大地震の繋がらなかったらいいなって思う部分でもある。はい。うん、ちょっと怖いね。
じゃあこんだけさ、今上から下までもう全国起こってるわけやろ、うん、今、はい、これけど珍しいかっていうと珍しくはない。もう昔から日本は全国各地で地震が起こってて、うん、いつどこで誰が被災してもおかしくないっていうのはずっと言ってるわけやんか、はい。でね、僕すごく感じるのが、皆さん避難所と避難場所の違いって把握してる？一緒と思ってない？僕も消防士になる前ではずっと一緒だと思っててんな。避難所と避難場所、うん、ちょっと前ぐらいに隊長が話してくださった気もする。そう、もう簡単に整理すると、避難所っていうのは被災生活、地震がドーンって揺れてやで、津波を押し寄せてきてやで、うん、もう家がめちゃくちゃなったと、はい、壁も崩れてるわ、天井も抜けてるわ、こんな家で住める無理よね。家で、被災生活を送れない方がそういった場所、施設の場所を用意してくれてる、うん、これが避難所、うん、だから被災生活を送るための場所が避難所。避難所、はい。で、避難場所っていうのは揺れてる最中とか洪水が起こったりとか土砂災害も警戒レベルがもう5でね、土砂災害警戒区域にいる場合、うん、どうすんの？家におってどう？崩れそうじゃない？木造の家に住んでる方とか、土砂がバーってきたり津波が押し寄せてきたり、これを生き残るための場所はどこですかっていうと避難場所や。だから整理すると、簡単に言うとね、はい、避難所っていうのは被災生活を送るための場所、避難場所っていうのは生き残るための場所、はい。だからもしね、こんだけ南海トラフの臨時情報が今後も多分発令されていくと思うね、うん、この発令された時に自分がどこに行くべきなのかっていうと、避難所行ったらあかんねんで、はい、避難所は被災生活を送るための場所だから、はい、命を守るための場所じゃないね、はい。だから津波指定避難場所っていうところに行かないといけないわけ、うんうんうん。まあけどね、これ自治体によっては一般避難所っていう言い方をしたりとか、指定避難所兼指定避難場所っていう言い方をしたりとか、うん、それは各々の皆さんが住まれてる防災マップを見ないと書き方は自治体によって違うから、はい。けど避難所と避難場所って全然違う用途なんだよっていうのが分かってないと、実際に僕東日本大震災でね1ヶ月入ったんだけどね、うん、その時にね、お子さんを持つ親御さんがね、僕に泣きながらお話ししてくれた話があって、あの地震が発生するとね、本当に右も左も分からない、どうしたらいいのか分からない、娘さんと2人いる時に起こったよね、 3.11 の真昼間ね、はい。でみんな街中なんか走って逃げろとか言ってるけど、家におった方がいいんじゃないか、そのままどこに走って逃げるのか、小さい子供おるからどうしたらいいのかっていう時にすごい悩んだって、うん。けどね、その時にね、悩んでるとね、あの行政無線であったりとか消防団のね無線で、津波が来てるからすぐに逃げてくださいっていう SOS が飛んできたと、うん。で外に出て逃げてるとね、どこに逃げたらいいか分からへんで、もちろんハザードマップとか見てないし、はい、防災マップで把握してないから、じゃあ黒い影がやってきたと。その黒い影って何かっていうと、津波よね、人の命を奪う津波、うん。この津波が目の前にやってきて、もう逃げても津波ってね、人間の足も速いからね、この逃げてる最中に飲まれてしまったと。けど飲まれた時にね、お母さんは絶対にこの自分の娘の手だけを離さないでおこうって思って、ずっと強く握りしめた、うん。奇跡的にね、奇跡的に陸に打ち上げられたんやって、うん、本当良かったと思って娘さんの方を見ると腕しか残ってなかったと、うん。だからね、本当にどこに逃げるかどうかもわからない、まあ、こういった話をね、泣きながら僕に伝えてくれて、うん、助かる命ってやっぱりこの災害が、災害をね防ぐことはできないけど、うん、まあ、災害から命を守ることは本当に知るっていうことが大切なんだなっていうのは本当に痛感しましたっていうのを僕に言ってくれて、はい、やっぱ僕はそのお話を聞いて、世の中の皆さんに絶対にね、助かる命があるって、自分の大切な人を運任せにしない、もう知るっていうことが本当に大切なことなんですよね。皆さんが筋トレできるか、消防訓練を頻繁にできるか、知識経験を学べるかっていう、そういう機会少ないじゃないですか、うん。少ないけど、仕事とか家事育児忙しい中で自分の命を守る場所っていうのはどこなのか、これは調べてほしいなって、うん、本当に心から思う。やっぱりこれは僕はね、 3.11 が、まあ、2011年ね、もう10年経つねんで、10年以上経つねんけど、この気持ちっていうのは絶対忘れないでいようと思うし、はい、皆さんに届けられることがあったら届けたいなって思ってずっと発信してるのがここなんよね、うん。やっぱ知るっていうことを徹底して、ね、自分だけが知るんじゃなくて、自分の大切な人と一緒に知るっていうことを忘れないでほしいなと思います、はい。
はい、まあこんだけ全国各地で地震が起こってるっていうね、この地震を正しく恐れるっていうことは本当に大切なのね、うん、けど地震とか正しく恐れるって言ってもね、若い僕らの世代なんか地震のニュース見るかあんま見いひんやんか。まあもともと見る人って危機管理能力高いからこんなチャンネル見んでいいんですよ。見いひん人ってやっぱり10代20代30代多くて、ってなるとなんだろうな、いつ起きるかもおかしくない地震って思ってパッて見た時にね、避難所避難場所とかを、まあ大切な人、うん、あ確かに今ここの職場で起こったらどうしようかなとか、自分が出張いっぱい多いんやったらね、家族お家に残してしまうことがあるなら、何かあった時にこうやってここに行きやみたいな、じゃあ避難場所、実際避難場所って言われてる場所は500メートル圏内にあるの、500メートル圏内が災害時に逃げ切れる範囲だよって言われてるから、うん、まあその範囲内にちゃんとあるのかっていうところを見ておくっていうのもポイント、うん、まあそれだけ最後伝えられたらなと思います。はい、私もレスキューハウスで働かせてもらってから、うんうん、母と防災の話をするようになって、うんうん、隊長から聞いた話を私が得意げに母に伝えるっていう、うん、めちゃくちゃありがとう。でそれでなんか、うん、じゃあ遠方にいるおじいちゃんに防災バッグ作ってあげようとか、うんうん、あめっちゃいいやん、なんかちょっと珍しいストックのやつあったから買ってみたみたいな感じで、うん、母ともそうやってるから、うん、なんかすごい、あ隊長が言ってることってこうかっていつも思いますね、うんうん、そう本当に防災ってね、やっぱ大切な人への思いやりとも思うから、うん、やっぱりね皆さん大切な人と笑ってる環境を変えないためにも、まあ正しく恐れて、しっかりと準備しておこうと。でまあ未曾有の大災害って絶対ね僕たちが生きてる上で体験経験することになると思います、うん、その時にこれさえ知っておけばとか、なんかあいつこんなこと言ってたなみたいな思い出してもらえたらなと思います。ということで今回の動画は以上で OK？ はい、はい、となります、参考になった方は大切な人とシェアしてください。助かる命を助けるために。皆さん緊急告知です。レスキューハウスが運営する就労継続支援メンバーの募集を間もなく終了します。関西や関東にお住まいの方、病気が原因で働けない方や就職するためにスキルアップしたい方はすぐにご連絡ください。レスキューハウスの就労支援では動画編集であったり、パソコン入力作業、パラコード編集であったり、人助けの人命救助活動にも携わることができるので、日本では珍しい就労支援になっています。お待ちしています。